どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。このガズレレ YouTube チャンネルはどんな方でもこのちっちゃいウクレレでモリモリ音楽楽しめちゃうよ、すぐできるよということで、日々簡単レッスン動画をバンバン公開している YouTube チャンネルです。皆さん音楽始めていきましょう。今日もこの G ラボのガズモデルウクレレとシンプル簡単バージョンではこの初めてウクレレを使ってレッスン始めていきます。この初めてウクレレは Amazon で即購入できますのでね、ぜひチェックよろしくお願いします。さあさあレッスン動画、今日のテーマソングはですね、日本が誇るこうなんていうかな、もう素晴らしい時代のロマン歌謡というかムード歌謡、昭和ムード歌謡っていうんでしょうかね、すごい妖艶で素敵曲です。はい、今日取り上げたい曲はこれ、ドン、別れても好きな人。はい、ロス・インディオス&シルビアさんが歌っておられたということで、僕ももちろんリアルタイムではないと思うんですけど、なんだか知らないんですけど、メロディーはめちゃくちゃ知ってるんですよね。こういう曲はですね、ウクレレでこう歌うにも最高です。で、これね、リアルタイムの世代のね、ちょっと先輩方々も楽しんでいただけると思うんですけど、このムード歌謡っていうのはですね、もうこれ若者が聴いてもなんか独特の、今はもうないね、魅力があると思いますね。で、ガズレレではこの辺のね、時代感の曲もかなり取り上げています。昭和の名曲みたいなのね、ちょっと概要欄に貼っとくんで、他にもたっぷり昭和の名曲あるんでね、見て、やってみてください。さあ、今日はこの曲を深く掘り下げていくんですけど、フルコーラスです。今日全部やっちゃおうと思って。これね、全部やっちゃいます。前奏からエンディングまでも本当にフルコーラス。じっくりいきます。この別れても好きな人という曲はね、皆さんご存知だと思うんですけどね、デュエットソングなんです。今回そのデュエットも一人で完全再現。男性が歌ってるところ、女性が歌ってるところ、二人で歌ってるところもあるんですけど、ちょっと上手いことですね、カズさんがこう聞き分けて、女性っぽく歌うところと、男性っぽく歌うところと、歌詞の色を分けてますんで、ちょっとその辺もね、お楽しみにしといてください。いつものように2バージョン。最初のバージョンは初心者の方でもなるべく楽しめるように簡単にしている超シンプル簡単バージョンをゆっくりめでやります。後半はかっこいいバージョン。かっこいいバージョンはちょっとコードの響きが美しくなって、リズム感です。8ビートの心地よい感じ。これを再現していきたいと思います。2バージョンぜひとも最後までご覧になってください。さあ皆さん、音楽を始めましょう。さあ、そういうわけでレッスン入っていきましょう。別れても好きな人、フルコーラスバージョンでシンプル簡単バージョンの方からゆっくりとやってみる。
ても別れても好きな人好きな人別れても別れても好きな人好きな人別れても別れても好きな人好きな人別れても別れても好きな人好きな別れても好きな人ガズレレ流シンプル簡単バージョンやってみました。どうですか？一人デュエット感ちょっと出てました？男性っぽく歌うところと女性っぽく歌うところ、これ当然二人で歌うところはあるんで、ちょっとね、あのその辺はあれなんですけど、なんかね、なんかそのやっぱ二人で歌う感覚っていいですよね。これぜひだからご夫婦とかなんかで別れても好きな人ご夫婦で歌うつも変だけど、まあまあまああのこう二人の人がねこう交互に歌っていくこのデュエットっつうのもねこれ楽しいんですよ。ウクレレデュエットとかも最高ですよ。ぜひあのやってみて、あと一人で一人デュエットにもぜひやってみてください。男っぽく、女っぽく、こんなのが素敵だと思います。はい、フルコーラスですよ。やった、これ嬉しい。だから結構長さはあります。4分ぐらいで今のシンプル簡単バージョンであると思うんですけど、じっくり取り組んでいってください。ガズレレの動画には歌詞とコードが出てますんで、まずねあの画面に見ながら一緒に合わせて練習してもらって、1個目のゴール設定としてはガズさんの簡単バージョンに合わせてできたら1個目のゴール達成、おめでとうございます。そしたらね、次のステップにどんどん行きましょう。できた方はね、次のステップは何かというと、今度はガズレレ YouTube を一切見ずに皆さん一人だけで歌ってリズムを生み出して音楽を生み出す、これをやっていただきたいなと思うんですけど、最初から歌詞とコードを丸暗記するのはやっぱりちょっと難しいんで、最初のうちは楽譜をですね見ながら、じっくり見ながら何回も何回も練習して、いずれはそのコードと歌詞覚えちゃって別れても大空に向かって歌いたい、こんな風がいいと思うんですけど、楽譜はどこにあるんだろうということだと思うんですけど、安心してください。今の演奏はですねガズさんがこう手書きで書いてあるこのノートに、手書きした、このね楽譜を見ながら演奏していきました。これもうちょっとしたらこんな風に大きく写して、みんなもこんな風にあの書いてみたらいいじゃんってことをシェアしようと思うんですけど、今とっても便利なサービス、これが始まってます、ガズクラブ。このガズクラブっていうのは一体何かというと、毎月660円のクラブ活動費を頂戴しまして、今日取り上げた別れても好きな人を含むガズが今まで書きまくってきた膨大なノート楽譜のストックの中から毎月5曲お選びいただいて、この曲いいな、この曲やってみたいみたいな感じで選んでいただいて、即座にお手元にデジタルデータとしてダウンロードしてすぐに練習入っていけるよという画期的なサービスなんです。そしてですね、このガズクラブは楽譜のダウンロード以外にもですね、いろんなコンテンツがあります。毎月2回、全世界中のこのガズクラブメンバーが集まってワイワイセッション、課題曲を決めてもうめっちゃ盛り上がります。大セッション大会ガズオンを開催しております。毎月2回ですよ。はい、それにね、ガズクラブメンバーの方だけが使えるアプリがあったりとかしてですね、みんなの演奏動画をアップロードできる非公開のページがあったりとか、なかなか盛り上がったです。メンバーのコラムも、スタッフ、ガズレレ G ラボスタッフのコラムなんかも楽しめるで、そんなものは盛りだくさんです。それちょっとね、このガズクラブとはまた違うんですけど、このガズレレ大学っていうのもやってるんですよ。こっちは大学ですからお勉強ですよ。毎週2回によるライブ配信、これは YouTube メンバーシッププログラムというのを利用してまして、 YouTube はパソコンで見る人、ここに、下にメンバーになるというボタンがあると思うんですけど、それから入れます。こっちは毎月590円で毎週2回、45分のライブ配信、テーマを決めてものすごくマニアックに分かりやすくチャットでもやり取りしながら濃厚にやってます。ぜひこれもチェックしてみてください。概要欄に貼っておきますよ。そしてあと毎朝4時半からガズラジやってます。スタンド FM というアプリでもやってるんですけれども、最近ではですねガズラジ YouTube という YouTube チャンネルも立ち上げましてですね、まあ同時公開しているということで、毎朝4時半から365日とってもいい話をしてますんで、ぜひ聞いてください。無料で聞けるラジオアプリになってます。今ご紹介したこの3つのコンテンツ、概要欄に URL など貼ってますんで、ぜひ見てみてください。それじゃあ楽譜を見ていきましょう。別れても好きな人、ロス・インディウス&シルビアさんでございます。フルコーラスやったー、嬉しいやつ。はい、見ていきましょう。今日はね、コードはね、ちょっと一応見てもらうと、ここ見て、下にくるっと囲ってあるこのコードとか、ここ。これはかっこいいバージョンではこのコード、ちょっと展開があります。上の段は簡単バージョン。下の段はかっこいいバージョンで使うコードですね。ここ伸ばすとか、こういうのもね、ちょっと見逃さないように。あと他にも、コードで違うところ、こういうところがありますね。
はい、ここもねかっこいいアレンジなんですよ。これかっこいいバージョンでここちょっとね、仕掛けがありますよと。はい、あとここも、ダーダーって2回伸ばすとこね、そんなのはちょっと参考にしていただければと思います。で、ちょっとこうやって映していきますわ。画面にこうやって映しておくので、イントロから書いていってもらいたいんですけど、お時間の方はこれ一時停止して、自分のノートに書いてゆっくりスタートしてください。そして今紹介させてもらったガズクラブでこのガズの手書きノートをダウンロードしてもらうのめちゃくちゃ有効です。ガズのノートの特徴はこの言葉の上にこの点とか部位があるでしょ。これがリズムなんですよね。これはですね、すごくいいですよ。これ、別れた人にっていうところの、ここで歌うんだけど、別れたのこの上に黒い点があるじゃないか。ここ、ワン、ツー、スリー、フォー、別れた、あん、人に、あ、あった、うん。別れた渋谷で、あ、あった、うん。こんな風にリズムがわかる。あと歌詞カードには出てこないこの、あ、あった、この伸ばすところっていうのはすごい参考になると思いますんでね。ガズクラブに入っていただいて手書きノートもご活用ください。お時間ある方はこんな風に写しておくんで一時停止。OK? で、ここ、B メロ。やっぱり忘れられない。ここがいいです。これ、男女の使い分けね。ちょっとここには書いてないけど、動画のテロップで、色の違いで示してるんで、ちょっとそれ自分でね、研究してやってみたいなってことはご参考にしてください。ここで伸ばすっていうのがちょっとこれポイントですからね。A マイナー、シンプル簡単バージョン A マイナーと F で伸ばす。かっこいいバージョンは A マイナー、G7、F で伸ばす。こんな感じです。はい。で、これが B メロ。で、ここはサビですね。ここはシンプルですよ。別れても好きな人。追っかけコーラスが結構気持ちがいいですけど、ここね、男女交互になるんでね、この、男役と女役やってるとね、どっちがどっちか分かんなくなってるんで、結構なかなかそこの辺のね、脳トレでした。で、ここからちょっとね、都合上ですね、ちょっとワンプロックがちっちゃくなってるんですけど、これ歌詞が違うだけで、1番と全く同じコード進行なんで、ちょっとね、省略型で書かせてもらいました。これ感想。感想のちょっとコード進行、イントロとは違うんですね。はい、これ8ブロック書いてあった。で、ここから、要は2番が始まっていくということです。はい。ちょっと映してもね、ちょっとちっちゃくて見づらいかもだけど、だから、動画のテロップと見合わせてもらうといいかもしれません。で、ここまで来たら、ここ、ご注目。B メロに行って、サビに行って、最後、イントロ後半で終わります。B メロっていうのは、やっぱり忘れられない。ここからここまでやって、サビまた2回繰り返すんですね。最後は、エンディングで。そしたら今度はね、この、イントロの、ここのですよ、後半。ここをやって終わった。これがね、フルコーラスアレンジになっております。じゃあ出てくるコード見ていきましょう。赤く囲ってるやつは後半出てくるかっこいいバージョンで出てくるコードなので、一回隠しておきます。今のシンプル簡単バージョンはこの8個のコード言っていきます。C と A マイナーと A7 と F と D マイナーで A7、G7、E7 の8個のコード。今映ってるこの8個のコードはガズレレではもう入門コードで安心のこれです。ガズレレ必須コード。このコード、何かというと、この必須コードって何かというと、このちっちゃいウクレレで音楽始めた人に一番最初に覚えてもらいたい入門コード10個のグループ10個もあるのかと思うかもしれないんだけど、入門コードだから1個ずつ見たら超簡単だけど、バンと1個ね、初心者の人が10個いっぺんに覚えようと思って頭がごちゃごちゃになりますから、押さえる場所と名前がごちゃごちゃになる。そこで私が皆さんの頭にスイスイ覚えられちゃう、めちゃくちゃ分かりやすくて楽しい動画概要欄に貼っておきます。これはね、覚えてください。今日はその10個のうちの8個が出てくるよということで、コードを覚えるにもいい曲だと思います。さあさあさあ、そういうわけでですね、かっこいいバージョンの解説に入っていくんですけど、今のシンプル簡単バージョンを聞いていただいて分かったんです。この曲っていうのはこの男女の駆け引きがやっぱりね、テーマになっているということで、この声の使い分けとかムードをこう変える男女、男の男性っぽく女性っぽくっていうのすごくいいし、あとはなんて言うんでしょうね、このムード歌謡っていうのは演歌でもないし、なんていうのかな、J-POP でもない、なんか独特のね、そこのあのね、妖艶な感じ、ブランデーが似合う感じっていうんでしょうかね。なんか、その辺の世界観、楽しみながらやってくださいね。じゃあ、ここからかっこいいバージョンの解説入っていきます。かっこいいバージョンではコードの2つ追加。まず1個目のコードは B7。これはね、ちょっと押さえずに。いきますよ。ガズレレ的 B7 をここと、こことこの3つ。こうですね。これ B7。これだけ弾くとそんな難しくないかもしれないんですけど、例えば、この曲で言うと Dm から B7、イントロで入っていくんです。Dm から B7、なんかあれなんか一回手が離れて空中遊泳するみたいにあると思うんですけど、今回は Dm から説明すると、Dm のこの部分をこっちにずらしてちょいちょい、こんな風に考えるといいかも。Dm からずらしてちょいちょい。これね、一回空中遊泳するような感じがちょっとね、やってみたら分かると思う。B7。あともう一個一応2な人は、制覇できる人は、これも B7 同じです。こことこことこことここ。これでもいいですよ。どっちでも押さえやすい方で。はい。B7 というコード。こんな感じです。あともう一個。E7 sus 4。これも簡単ですね。E7 という入門コードの一個、こことこことこれがあるんですけど、人差し指見て。これが E7 sus 4。E7。これ繰り返します。
イントロ感想エンディングで出てきますと。これがいい響きなんですよ。はい、このコードを使ってさらにパワーアップしてやっていきましょう。リズムです。今日出てくるリズムはめちゃくちゃシンプル、シンプルこの上ない、これドン8ビートのチャでございます。8ビートのチャというリズムはガゼレレでもめちゃくちゃいっぱい出てくる、もう典型的なね、このかっこいいリズムのもう代表選手でございます。こんな感じ、 C で弾いてみると、このドライブ感この8ビートのチャン気持ちよく弾けるようになると最高ですよということで、はい、この8ビートのチャンの弾き方は概要欄に貼っておきます。概要欄にウクレレでできるリズムのいろいろという、ホームページの1枚貼っておくんで、そこの中で動画でも濃厚解説してるんで、ぜひマスターしてください。これはかなり気持ちいいですよ。ただし気持ちが良くてどんどん速くなっていってしまうよという、リズムの特徴があるんで、そこら辺ご注意くださいということで、今日はすごいシンプルなんですね。もうずーっと8ビートのチャって終わるんで、特にね、解説今日ないじゃないんですけど、ちょっと細かくイントロとか説明していこうかな。じゃあイントロちょっと全部やってみますね。最初はね、ちょっと E7 伸ばすとこからします。ワン、ツー、スリー。ねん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 。ワン、ツー、スリー。ねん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 。このメロディーもいいですよね。ここのね、感じ。今のこの矢印マークをご説明したい方。この矢印マークはシンコペーションマークとって、ドホーンとリズムが前に突っ込んでくるよということ。E7 サス4のと E7 の間に入っている。だから B、この最後の B7 からやってみるか。でん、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 だん、だかーん。はい。最後伸ばすからね。E7 サス4から E7 で伸ばして、別れたって入っていきます。ここら辺気持ちがいいです。はい。そしてですね、 B メロのところでもちょっとさっきも言ったようにキメが入りますね。やっぱり忘れられない変わる優しい言葉で私をここ積んでしまうダメよ弱い Am な G7F で伸ばしてダメよ弱いから、ここは聞いてもらったらすぐできると思うな。なんでダメよ弱いからパン、ここはちょっとここマニアックに言うと、カッティングができた方がこれいいです。このカッティングっていうのはちょっとよく見てもらうと、Am で。はい。ダッパーでしょ。これカッティングしないと、ダーダーなんですよ。ちょっと比べてみましょうか。ダメよ、要はカッティングでいいから、別れても。はい。カッティングをなしでやると、ダメよ、要はいいから、別れても。はい。これ、ダッパーの方がやっぱりね、キレがあってかっこいいんですよね。可能であればこれ左手で。これはかなりのね、ちょっと難しいリズムなんですけど、カッティングをさっきのリズムのいろいろ、概要欄に貼ってあるウクレレできるリズムのいろいろのところにカッティングの濃厚レッスン動画あるんで、ビシッと止めて、パッパーン、左手で止めて、カッティング。こんなところに登場しました。カッティングも登場しましたね。だからシンコペーションとカッティングがまたあって、ちょっとね、これメリハリがついてきたぞということでございます。はい、その後はですね、本当に8ビートのチャでこう安定的にやる。で、サビの一番最後のところで、まあ一応こういう感じあるんですね。別れても、別れても、好きな人。ここで、入っていくところとか おかずって言われるんですけど、パッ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 、これね、最初一回チャを弾いといて、ダダダダダダ、これよくガズレで出てくるおかずパターンなんですけど、ちょっとメリハリつけて次の間奏に、流れ込んでいく、こんな感じですね。あとはその間奏はちょっとコード進行は違うんですけど、すごいシンプルで、後半はさっき説明した A7Dm B7E7サス4という流れのあのコード進行なので、あとは繰り返しになります。あ、やっぱりこれはですね、やっぱり気持ちが良くてね、もう曲に乗っているとですね、リズムがちょっと速くなりがちっていうところもありますんで、そこはちょっとこう落ち着いてクールにダンディーにこう昭和歌謡曲のちょっとやっぱりニヒルな感じじゃないですか。やっぱり焦ってはダメですよね。大人のなんかこう色気といいますか、そういうのをちょっと意識してダンディーに紳士淑女っぽくやるのがいいんじゃないかと思いますけど、はい。まあまあこの時代こういうね、飲み屋の語るなんかね、おしゃれな中そういう世界観、今はまああんまりこういう世界観ねないですけど、当時はこういうお宝曲がいっぱいあって、素晴らしいですね。まあもちろん僕もこの曲が出た時はもう幼児ですからね、時代的には。まあなんで今でもこの楽しめる素晴らしさ、楽しんで演奏していきましょう。さあ、それではやっていきましょう。別れても好きな人、ガズレレかっこいいバージョン。やってみる!1、2、3、4。
かれても別れても好きな人好きな人別れても別れても好きな人好きな人ダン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 歩きたいの夜からは明かりが揺れてるタワー思いがけない人よの恋のいたずらねれても別れても好きな人好きな人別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 れても好きな人ガズレレ理由かっこいいバージョンフルコーラスバージョンやってみた。なかなかこれは気持ちがいい曲で8ビートの心地よさがたっぷり詰まってるやつで、この泣きのメロディーというか昭和歌謡の不思議な妖艶なムード、思いっきり抱きしめながら歌っていきましょう。さあお知らせです。このねガズさんの新しい本が出ましたよということで、このね発売記念イベントがなんと今週末3月12日、渋谷のタワーレコードでどなたでも参加できる無料インストアイベント、ライブイベント開催決定しております。まだね大丈夫だと思いますよ。ぜひ皆さんちょっとガズさんに会いに行きませんか。渋谷です。3月12日、詳細概要欄に貼っとくんでぜひチェックしてみてください。そしてね3月の18、19は G ラボウクレレ、このいつも使ってる G ラボウクレレたちのポップアップショップが初めて、九州の博多に上陸です。ガズさんの参加はないんですけど、なんと当日このガズモデルのウクレレ実際のこのものの展示をするんで、ぜひ皆さんこの子に、ちょっとタッチしてちょっと思想もしてみてください。フルラインナップのウクレレの展示とか、山盛りになってますんで、そっちのチェックよろしくお願いします。2023年ガズレレ生誕10周年ということで、東京、名古屋、大阪でイベント開催したんですけど、もうソールドアウトになってくれてありがとうございます。追加公演決定でーす。5月の14日日曜日吉祥寺 GB で夕方の部、これが予約スタートになりました。ぜひ皆さん買い逃した方、どうしようかなって迷ってるうちにソールドになっちゃった方、概要欄に貼っとくんでぜひ、予約してください。待ってます。そしてねガズレレではいろんなことやってるんですけど、ガズピアノっつうのやってるんです。知ってましたか。鍵盤楽器もガズレレスタイルでどんな方でもすぐ弾けちゃう革新的な、YouTube チャンネルがあるんですよ。これガズピアノでね YouTube 検索すると出てきます。本が出てますから、リットミュージックさんから出てますよ。ぜひ皆さんこれ覚えておいてください。検索して、今楽器さんとか本屋さんにも売ってると思います。そしてガズレレではですね、ガズレシピというアプリがあってですね、アプリスマホとかタブレットに皆さん入れておいてください。入ってそこで何ができるかというと、楽譜が見られます。無料の楽譜もあるんですけど、有料の楽譜がもう山ほどあって、もう何百曲もそこで、要はこうスクロール、自動スクロール機能とかメトロノーム機能とかってなかなかすごいいいことになってますので、ぜひアプリ入れるだけでもまず入れてみてください。そしてそれのね書籍版も出てますからね、これ本にもなってるんですよ。 Amazon などで販売中。ガズレシピ書籍版もぜひチェックよろしくお願いします。あといつもでガズが使ってる G ラボウクレレについているこの水引きだとか、はい、このストラップだとかキャップだとかね、 T シャツとかいろんなグッズあります。このグッズページホームページに載ってますんでね、いろんなグッズも探してみてください。そんな感じであっちからこっちからもうめちゃくちゃもう楽しく音楽やろうぜということで、盛り上がって盛り上げていっております。ぜひ皆さん楽しく音楽していきましょう。さあ本日はレッスン動画をご覧いただきましてありがとうございました。またお会いしましょう。それではね、バイバイ。